どうもおはようございます、正吉です。本日のテーマはですね、やはり、仲間とね戦いましょうということでですね、やっていきましょう。まあアサシンプレイもいいんですけれども、まあ前に出れないんでね、アサシンプレイはまあ暇な時とかね、暇な時とか友達と一緒にやる時、アサシンプレイを楽しんだらいいでしょう。でまあ今野良でやるんですけれども、野良でやる時はまあ大いに、他人を使って、行動していこうということですね。結局ですね、前に出ようと思ったら、やはり数的優位に立たないと、難しいので、特にエイムもブレブレガバガバでね、FPS 歴もねそんなに長くない小吉でございます。まあこのおっさん買ったんでね、このおっさんを買うのは俺ぐらいのもんだろうと思うんですよね。まずダサいあーまいやかっこいい、ダサいダサいのがかっこいいんですよ。はい、見たことありませんねこいつ敵で、はい、まあ、このおっさんもおっさんばっかりで、濃いおっさんばっかりだよ本当ね。ということでですね、今日は本日はテーマはですね、やっぱり、仲間とね行動してやっていきたいということで、はい、まあね、まあ分かりやすくチームデスマッチでやっぱりやっていきましょう。はい、今後ねいろいろなモードもやっていきたいんですけれどもね、まあ下手なんでね、とりあえずおマウサーだらけやないか、この野郎いいだろう、コントローラーのガバガバ男が戦ってやろうじゃないか。これやばいんじゃないか、小吉。これはね、不利な戦いを強いられそうですね。キルレ1以上を目指して頑張っていきたいと思います。今 0.72 なんでね。まあ、レベルの低い話でございますよ。感度がちょっと高いんかな。なんじゃ、このクイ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 。まあ、よし。チームデスマッチ。敵が来るぞ。覚悟を決めろ。チームデスマッチ、行きましょう。ね。どうしても姉ちゃんのあっちの方ばっかり見てしまうな、俺は。たまにね、このお姉さんをね、見ててね、敵にやられる時があるんで、ね、それちょっと気をつけないといけないかな、と最近思ってます。で、まあ、基本中の、もう誰が撃ったな。この野郎。お、俺の、あれ、お、おい何や今のは、お前。盾で押し潰されたの。あんな、おおかしくねえか。盾で潰されて死ぬことはないだろ。さすがに。えい、次のアップデートで補修せいやれ。盾で押しても死ないようにしとき。あんなぐらいで死ぬかっつうの。お、う、何撃ってきた。おーおー、俺はどこ、まあ安らかな寝顔。ね。かわいい安らかな寝顔でした。はい。さあ行ってみましょう。さあ、行ってみましょう。どこに行きよるんだろう、俺はいつもね。はい。さあ。おお、ちょっと、まあ、なかんか、お前、このおっさん。おお、仲間かよ、お前。なんちゅう登場の仕方するんやな、お前。そら、お前、さすがの俺もビビるぞ。おい、あいつ、おい、爆発して死んだな、多分。なあ、仲間死んだな、あれね。絶対死んだよ。まあ、あっち見れないけどね、今、俺忙しい。上空に敵のパーソナルレーダー。誰かが監視されてるぞ。死んだ後にもう爆発しない車の影に隠れとる仲間がなかなかせこい。そしてこの意味のない爆弾をくらい。全然意味ないな。爆弾の、このゲームの爆弾、俺神に愛されておりません。はい。下手くそでございます。まあ、じりじり。おっとったけど、なんじゃ今のエイムは。お近年稀に見えるクソエイムですね、今のはね。ちょっと、高いな。低い。俺は低い方がいい。ちょっとでもな。あんなポンポンなったら、お前、戦闘にならん、おい。行ってみましょう。ねえ、喉の調子がまだね、ちょっと悪いんで、ごめんなさいね。毎回。冬はやっぱ乾燥してね、ちょっとね、上におったな。よし、もらった。今のはわかったね。よ、盾も殺したよ。見たか。今俺助けたろ。かっこいいやろ。下手くその俺でもね、たまに役に立つでしょ。さあ、おるかな。おっ、
ったけど、こっち回ってくるだろ。アホやかい。おら見ろ、これは。おっしゃい。わい、分かっとったら殺せるな、さすがに。なんや、この植木は。まあ、意外といいね。よし。動けんな。味方があっちに行ってるな。近づいていきたい。味方と合流したい。味方と合流したい。仲間のなんか飛行機もあるな。ここは安全と見た。さあ行くぜ。この辺は安全だ。なぜなら味方の飛行機が真上におるからだ。多分な。多分だ。間違ってたらごめんなさい。FPS の先輩方。間違ってたらごめんなさいね。よし。おっさんで40でね、最近始めたばっかりなんで許しちゃってください、その辺は。だいたいこの今前歩いてるおっさんと同じぐらいの年齢じゃないですか、俺。いや、わからんけどな。あっちが若いんかな。だとしたらショックだな。おったな、おっしゃ。なんかちょっと見えたよね。なんかおったよね。なんかおったのよ。おっさんの動体視力も悩めんだよ。よし。こっから何をしていいかがわからんから、ちょろっとこの辺見るか。ちょっとこの味方の位置が俺さんにはわかりませんね。なんかダウンロードが再開しましたね。はい。はい、ごめんなさい。さあ、このおっさんの、おっさまと戦って、死んだな。死んだということは向こうのビルにいるし、なんか変なインド人が入ってくると。インド人じゃないよ。おう、こいつはなんかアフガニスタン系だな、この野郎。わざわざアフガンから俺を殺しに来たか。そんなことないよ。立て。あ、見えるぜ、お前の名前がよ。俺は最近覚えたぜ。あのね、人間が見えんときはあの名前を見たら。こら、ああ、リロードしてなかった。もう殺せとったのにな、今な。絶対殺せとった、今。リロードが、このじじ。おい、おい、ちょっと、また圧死かよ。あの盾の次のアップデートで、もう圧死システムなしにしとくれよ、こんな。あんな押されたくらいで死ぬかっつうの。わかったか。今のは脳幹だ。俺流脳幹。あの盾卑怯やな。おる、横に。死んだ。仲間が撃ったか。この野郎、おる、見たか。盾もケツから撃たれたら効かんだろ。おー、ちょっと来たな、来た。よし。オッケー、滑って。むちゃくちゃな。すいませんでした。ごめんなさい。怒られました。なんか。まさに、そういう感じでしたね。何をやっている。はい。何をやってるかと言われたら、何をやってるかわからないですね。自分でもね。しかしですね、ここはですね、冷静に落ち着いて、仲間の位置を見ながらですね、うわあ、変態が出てきた。なんでこれダメだ。あんな、ごめんなさい。俺かわってたような気がするんだな。相手の股間をなんか数十発撃ったような気がするんだな。まあ、あいつは命は助かっても使い物にはならんだろうな。すいませんでした。女性の人が見てたらごめんなさい。脳に透けてきた。あ、透けた。後ろから撃ったんか。いらんかすね。なかなかゴールデンライオンが綺麗ですね。そんなこと言う前にちょっと撃てって話だ。さあ、仲間があっちにいる。俺、ちょっと全然。おお、出とるな、出とる。俺、出とる。俺ら仲間と合流したい。よし。なかなか俺のこのプシューが上手くなってきたな。ファイヤーで見えんやないか。よし、行くぜ。おっさん入ってきた。おっさん、助けてやるぞ。俺ら見たか。おーっと、なんだこいつは。見たか、アフガンに帰るお前は。アフガンかどうかわからんがな。よし。調子は、まあまあ、いいような気がする。あ、来たな。これ来るかな。あっちから湧いてきたな。敵が中央にいる。まあ、イモられんかったらかかっては来るだろうけども、もう、こういう戦い承知にがあって、ほらの、もうアフガンやんけ。この野郎、そんなにアフガンに帰りたかったらメッカに連れてってやるぞ。俺が絶対分からってないよ。俺がね、な、俺何言ってるか分からない。俺を監視するんじゃないよ。よし、行くぜ。とにかくね、最近分かってきたことは、仲間のそばに行きゃええ。とにかくね、そういうことなんですよ。 FPS のね、
ごめんなさいね。乾燥するんですよ、喉が。FPS のね、まあ苦手な人だとか、下手な人だとか、まあ小吉含めなんですけど、そういう人はね、やっぱ、若いわけわからんもんで、仲間んとこ、ほら、仲間んとこにね、行けばいい。そしたら仲間が、俺と逆の方向向いとったら、それが敵がおる方向だってことですよ。あっちがおるんですよ。あいつの方が多分俺より歴戦の勇者でしょう。あいつについてきゃ、勝手に敵のとこまで連れてくれるっていうですね。はい。仲間レーダーでございます。しかも撃って殺して殺されてここに敵がおるんで、俺はちょっと戦うけれども、はい、殺せなかったんで、これは引きましょう。ね。っていうようなね、人間レーダーが使えるんで、はい。はい、ありがとうございます。おう、撃つんじゃねえよ、この野郎。という感じでですね、人間レーダーをうまく駆使してですね、戦っていったらいかがでしょうか。え。早く喉の調子がね、良くなってね、ちゃんと咳込まずにね、放送したいんですけどね。まあ、ちょっと風が長引いておりましてね、なかなか。はいはい。というわけでね、今回もありがとうございました。俺のシャークも喜んでおります。